どうも皆さんこんにちは、漫画雑談所のケロです。いつもご視聴ありがとうございます。今回はジャンプ45号掲載の呪術廻戦最新238話、陣外魔境新宿決戦丸15の解説考察をやっていこうと思います。火蓋が切られたカシモ vs 宿儺の対決、これまで謎に包まれていたカシモの術式幻獣琥珀がついに発動し、戦いに勝っても負けても死が確定してしまったカシモ。対する宿儺は伏黒の肉体に受肉してから意図的に中断していた肉体の変身を再開することで、五条戦で負った肉体のダメージを回復。完全体を取り戻した宿儺と陣地を超えた肉体を手にしたカシモ、陣外と化した2人の対決は一体どうなっていくのか。この動画はジャンプ本誌の内容を含みますので、単行本の方、本誌未読の方はネタバレにご注意ください。今回はこれらの内容に触れていきます。今年は登録者1000人突破を目指していますので、チャンネル未登録のそこのあなた、高評価チャンネル登録何卒よろしくお願いします。それでは早速やっていきましょう。正直これが一番衝撃的な展開でした。前回237話で術式幻獣琥珀を発動したばかりのカシモがまさかこんなにあっさり退場するとは。もちろん光線サイドにはまだまだ戦力が残っていますし、イダドリや乙骨、マキといった控えがいることも考えると退場は時間の問題だとは思いましたが、カシモ VS 宿儺の対決がかなりサクッと消化されたので正直びっくりしています。しかもカシモが前線するというわけでもなく、腕4本口2つの完全体となった宿儺の圧勝というのもかなり絶望感のある決着の仕方でしたね。腕が4本あることにより勝因を結びながらでも両手が空き、口が2つあることで樹脂の栄翔による心肺への負担が発生しないという圧倒的なアドバンテージを獲得した宿儺。この完成された異形の肉体により宿儺はカシモの攻撃を完全に受け切ることができ、その上腹の口が絶え間なく樹脂を栄翔することにより常に最大火力の斬撃を放つことができるという無双っぷり。結果的にカシモは格子状に放たれた宿儺の斬撃を受けて敗北といったところでしょうか。直後にカシモと宿儺が会話する回想、元位相馬灯のシーンが差し込まれたところを見ると、カシモはこの一撃を受けて死んでしまったと考えていいのでしょうか。ただカシモと宿儺の最後の会話シーンは結構好きですね。強者との戦いに飢え満たされることのない渇きを抱いていたカシモは他者との関わり方に苦しみ、弱き者をどう慈しめばいいのか迷っていましたが、宿儺にしてみれば自身に全身全霊で挑んでくる猛者をほふることそのものが慈愛であり、強者なりの愛との関わり方なのだというのはこれまでにない解釈を提示されたような気がしました。五条やカシモは強く生まれたがゆえに満たされない苦しみを抱えていましたが、他者から愛されその愛に応えることで明確なつながりを持っていたはずなのに、その意味を考えることも心が揺り動かされることもなく孤独と一周してしまう五条やカシモは宿儺から見れば贅沢者だったというのは個人的にかなり好きな描写です。見方を変えればすでに十分と言えるほど満たされているはずなのに、自身が抱える大きすぎる欲求を捨てきれずもっともっとと求めてしまうからこそ、他者との関わりに色彩を感じることができない強者であるがゆえの苦しみ、それに対する宿儺の答えが俺は俺の身の丈で生きているに過ぎないというのは実に等身大だなと思いました。宿儺に答えを提示されたカシモの表情が何かを悟ったような満たされたような表情をしているのがいいですね。渇きを満たすために時を超えたカシモが宿儺との戦いで満足できたのであれば、この戦いの決着の仕方としてはめちゃくちゃ綺麗だなと思います。カシモ VS 宿儺の戦いが決着するや否や空から降ってきたイタドリとヒグルマ、この展開も正直かなり意外でびっくりしました。五条、カシモと光線サイドの最高戦力が相次いで投入されていたので、個人的にカシモの次は乙骨か牧になるんじゃないかなと思っていました。特に乙骨は五条の死でバキバキに切れていたので、カシモが退場したら真っ先に飛び出していそうな気がしていました。ここで投入されるのがヒグルマとイタドリというからには何か策があるのでしょうか。特にイタドリの右腕、手首あたりには包帯が巻かれ、爪が通常の人間よりも長く伸びているように見えるので、これがイタドリ強化の伏線回収になるのでしょうか。考えられる強化の方向性としては、これまで長らく回収されてこなかった宿儺の術式が刻まれたパターンか、第220話でほのめかされた強化の可能性でしょうか。以前こちらの動画でも話していますが、イタドリは自らを強化するために受体育ソーズの4から9番を食らった可能性が出ています。おさらいになりますが、第220話での長宗との会話では、イタドリが長宗に礼を述べ、違う兄弟たちのことと続けた際に、長宗がいい、お前の中で生きられるのならそれでと返しているため、光線側にあったクソーズの残りは今イタドリが受肉した可能性があるわけです。その受体クソーズは、長兄の長宗は赤血槍術、次男三男のエソーケチズは食乱不術を有しており、特にエソーケチズはその元ネタとなった仏教界がクソーズで描かれた死の形をモチーフにしていると思われます。だとすると、イタドリが食べたと思われる4から9番にもそれに呼応する術式があってもおかしくありませんね。モチーフとなったクソーズの意味をおさらいすると、4番の脳卵巣は腐敗による妖怪、5番の小王巣は死体の変色、6番の炭巣は虫や鳥獣による死体の損壊、
7番の3層はこれまでの腐敗の結果としての死体の部位の散乱、8番の骨層は血肉や皮脂が消失し骨だけが残る、そして最後の9番、焦燥は骨が焼かれ肺だけになるといった過程をそれぞれ描いています。イタドリの右腕が変質し爪が変化している様子と受胎クソウズの4から9番の特徴に強い関係性が見られないので全くの無関係の可能性もありますが、腐敗による肉体の妖怪や骨を繰り出す技なんかが見られたら面白いですね。それにイタドリとタッグを組む形で投入されたヒグルマンの術式中腹獅子が少なに通じるのかも気になるところです。領域内ではあらゆる暴力を振るうことを禁じ、お互いに不可侵を強制、その術式の本領である裁判を強制するのがヒグルマの持ち味ですが、今のスクナは空間そのものを分断する斬撃を放つことができるので、ヒグルマの領域を空間ごと分断することで裁判の執行を回避することすら可能になっていそうです。暴の化身であるスクナにヒグルマの絡め手がどこまで通じるのか、そしてスクナのセリフにもある通りこの場でイタドリが一体何をするのか、かなり気になる点が多いですが、次週は救済とのことなのでいろんな考察をしながら2週間後を楽しみに待とうと思います。今回の動画はここまでです。このチャンネルでは呪術廻戦を中心にジャンプ漫画の解説考察動画を緩く発信しています。深く分かりやすい動画を作っていきますので、よければもう1本漫画雑談所の動画をご覧ください。それではまた次の動画でお会いしましょう。よしなにー。